さあ、森の口別荘七分分に待望の洗濯機がやってまいりました。はい、7リットルのね、新品の洗濯機でここにラックもつけました。ピカピカの新品です。これで、連泊される方ですね、洗濯することができますので、服とかをですね、あまりたくさん持ってこなくてもよくなるということです。イエーイ！ぜひ皆さんのご利用お待ちしてます。